はい、どうもご視聴ありがとうございます。頑張れ受付嬢ということで、前回は通常モードでクリアしてったわけですが、ハードモードもあるみたいなので、じゃあそっちからやっていきましょう。ハードモードの突入、初日限定、はてなはてなのはてなはてなに失敗する。なんか誰かを勧誘しないと成功しないイベントがあるんだろうな、ハードモードで。よし、じゃあハードモードやってみるか。どうやったらハードモードになるの？あ、うん？転送装置により、あーでもこれはそうか。あ、これでハードモードいけんのね。全部やんないとダメなの。クエストボード直してここまで行ってようやくハードモード突入か。ハードモードに行くという行為自体がハードモードだな、もう。じゃあここからハードモードじゃやっていきましょうか。一応ネスも入ってくれたから少しだけ状況としてはいいけど、初日のハードモード頑張りましょう。さあどう変わる？普通のモードでも結構ギリギリだったんだけど、正直言うと。仕事人知力 B なら潰せられると、商人行こうか。よし、 BBBBB ティーチも行こう。あんますぐは変わらないのかな。ラストダンジョン村防衛、探索力が A 以上あればだ。探索力を足して、まあでも普通だね。そんなに変わった気はしないな。仕事人でシャドウが入ってくれた。でラストダンジョン村防衛、これもやったことあるね。村人で黒騎士と一緒に守るやつで、で戦闘団と叩き込んだ。マンドラゴラ回収もうまくいったという感じですね。オッケーオッケー。俺はミスター J 情報屋だ。このギルドの設備を気に入ってね、しばらく使わせてもらうことにしたよ。まあ俺が一番気に入ってるのはギルドの受付嬢を名乗りながら広告から設備の修復、経営者の仕事まで一人でやってる変人だ。そんな変人特別オファーだ。欲しい情報を初回無料サービスしてやるぜ。期待してるぜ変人。どういうこと？まあいいや。ハードモードになって、じゃあ休めなくさせようか。とりあえず休めなくさせるのが一番乗りでしょう。今日ちょっとエウリュアレが休んでてすごい辛かったから、それ休めなくしました。ゴーレムの撃破ね。これはエウリュアレだけでいこう。ハードモードになったから王のあれが来てないのかな今で。探索 B、 なんか割とクエストっぽいのばっかり来てるイメージ。アマゾネスだけでいいのかこれ。アマゾネスいいね、頼れるね。でまた探索 B か。これはインヌでいいだろう。インヌとジオで。次が最後かな。で、アマゾネスに匹敵するレベルとなった。私を超えるサバイバル力を誰か見せてくれ。アマゾネス出した方が良かったかな。じゃあサバイバル力、じゃあこれぐらいで。ちょっとレベル1組を育てたい。うん、ゴーレムの撃破、ゴーストの討伐、いいね。で薬剤確保、でもこれ仲間になってくれないのか。でサバイバル訓練、これも仲間になんないか。条件が全然わからん。ちゃんと書いてないやつの仲間になるかならないか。
で、情報屋のジェイダ、あんたの依頼通り英雄の娘ルナについて調べてきたが、詳しい場所は分からなかった。彼女の両親はすでに他界しており、血のつながりのない神竜ソレイユを姉のようにしたい暮らしていた。しかしそのソレイユも4年前冥界撃破の時にかけられた呪いが原因で昏睡状態。彼女は姉の呪いを解くために世界中を回っているらしい。だが全財産を使って受付嬢となった理由が行方不明の友達を探すためとは。あんたかなりの変人だな。あ、これ英雄の娘ルナを私は探してんだ。へえ、そうだったんだ。あ、え、なになに急に、ほわほわほわじゃなくて、ん、え、10万ゴールド、私は売られてたの昔。おい人間、ルナちゃんかな、これがさっき、あ、ル、え、猫耳、クズどもは捕まえた、もう大丈夫だ。そんな過去もあったのさって、おー、なるほどね。だからちょっとその恩返しをしたいみたいな感じなんか。青い仕事で相棒探し、あ、黒騎士じゃん。俺を怖がらない人はいるか、怖がらない人、インヌ、インヌがいますけど、怖がらない人間、人間じゃないけどいいのかな、人間じゃないけど許してくれる心開いてくれるかもしれない。黒騎士仲間になったらめっちゃでかいよ、強かったもんあいつ。怯えた旅人、退治してほしい。戦闘力 B か、強いやつ、エウリュアレでいいかな、もうめんどくさいし、こういうのはエウリュアレに任せたい。戦闘だけが求められる仕事は。目標4つかな。で戦闘、森林破壊か、これ拒否したいな、なんか拒否してみるか、なんか気持ち悪いんだよなこのミッション。で知力が、知力が異常と、これでいいか。次ラスト、次ラスト、間に合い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 、間に合う、間に合わない、ちょっと操作ミスったね今、もったいないことしたな。相棒探し、あー、これダメか、やっぱ人じゃないとダメ、仲間も増えない、このあときついぞ、仲間増えないと。終わっちゃった、終わっちゃった。情報屋の J だ。今回はこの世の終わりみたいな情報のおすそ分けだ。冥界の扉がまた開いちまったらしい。先日の謎の軍隊の襲撃の正体は冥王軍だ。冥王軍は4年前の侵略を阻み、冥界の扉を封印した神竜ソレイユを殺害するため太陽の間に向かってる。前に話した通り彼女は昏睡状態だ。彼女が殺されれば冥界の扉を封印できる奴はいなくなり人類は終わりさ。なんでそっちの防衛を頼むぜ。俺は引き続き妹のルナを探す。ソレイユの呪いを解く方法はルナを追った方が早く手に入るだろうからな。はいはいはい、まあとりあえずはそれ用のギルドが来るってことかな。え、じゃあ森林破壊していいのかな、すごい気になるけどね、あれ気持ち悪いよな、いかにもやってくださいと言わんばかりの。アーニャみたい後ろ姿が私のお姉ちゃんはこの世界の太陽なんだ。それ言う、世界で一番怖い、怖い声が、世界で一番輝いてるし、世界で一番優しくて強くて綺麗でいい匂いするし、世界で一番すごいんだ。そう、それはすごいね。そうなんだ、お姉ちゃんと比べればその他のものなんか砂程度の価値なんだ。怖いなこいつ。あ、あはは、でもお前は違う、お前の優しさは私の闇を照らしてくれる。お前は私のピンク色で一番星だ。そんな過去もあったのさって。でもちょっとあいつ危うさあるな、なんかルナちゃん、太陽のソレイユちゃんと妹の月のルナちゃんっていう兄弟か。赤い任務、サンロード攻略ね、サンロードを攻略してください。何が必要、探力、探索と知力か、探索と知力ならティーチとこれで、あともうちょい欲しい、ツンデレ、ツンデレちゃん、 OK。で、次はパワー、もう完全にエウルアレの仕事だ。で次が、うわ防衛やば、あ、もともといるのね。じゃあ空足せば、空足すぐらいでいいか、ちょっとオーバーかもしれんけど、
案外 A から A プラスに上げるのに結構能力値必要だから、青いやつね。妖精からの、あ、妖精からの感謝状。怖いな、森まで来てくれないかな。じゃあ行くわ俺、ちょっと怖え。恩返したいから後で森まで来てくれないかな。怖っ。私一人で妖精に何されちゃうので、呪い解除、呪い解除、呪いを解除してくれ。知力が大量に必要。でも私たち結構知力やるメンバーまだいるよ。でシャドウとベルセルクにも来てもらおうか。見とけお前らは、こうやるんだぞ。さあ、妖精の感謝状がめちゃくちゃ気になるな。前回はそれ受け取る暇がなかったのかな。コントラディたちは太陽の前の道を切り開いた。で防衛戦、エウレアレは工作部隊を倒した。さすがエウレアレ。で太陽の間の防衛、ソラフィンダマ防衛し歴史名を残した。よし。で妖精からの感謝状、これまた恩返しとして、あ、普通に普通によかった。フェアリーがギルドに加入した。で呪い解除ね、呪いを解除できたと。ちょっとフェアリー気になるな。乗ってるフェアリー。フォレスト、フォレスフェアリー手乗り妖精。戦闘力はない。まあ知力あるけど。で情報屋のジェイだ。太陽の間の防衛見事だ。俺はルナの日記を見つけた。日記によるとルナは姉のソレイユの呪いを解く方法を見つけたらしい。世界に3つしか存在しない新薬を飲ませれば呪いは解けるんだとよ。ルナはこれまでに2つの新薬の隠し場所を見つけたが、すでに使用されてからになってたらしい。彼女は今最後の新薬がある遺跡に向かっているようだ。その遺跡がどこにあるのか俺には分からねえ。調べようにも世界大図書館アーカー社には冥王軍が迫ってる。なんで撃退は任せるぜ。もしかして魔王じゃない、魔王生贄にしたらできるんじゃない。じゃあ寝るか。今日も夢見る？今日夢見ないの？とりあえず薬を作る場所、薬を作れる場所を探さないと。赤髪、あ、世界樹の新薬、新色 B か、両方 B か、両方 B。 シャドウがちょうどいい、シャドウちょうどいいね。で、再封印、知力 A 以上、誰かいる？知力 A 以上の子いないね。フェアリーと誰かで行こう。フェアリーと先生で、ギリギリ足りない。ベルセルクパッドも。で3つ目はアーカー社の防衛ね。これが目標任務で、じゃあソラと、ジオスプリントで行こうかな。この2人足すとすごい強いね本当に。でゴリラのような傭兵、知力 A 以上のやつに相談した方が良さそうだ。アイスロックハートと、届かない。ゴールドセラー、これでいいかな。あ、普通の任務ね最後は。じゃあまあ普通に探索 B、 よしこれで。さあ禁断の書の再封印ね。これなんか赤い任務だし気になるけど、禁断の書を再封印した。でアーカー社の防衛、これも正解と、成功と。でゴリラのような傭兵で、これゴリラはギルドに加入してくれるんだ。ゴリラ前仲間になってたっけ。ネスは隅々まで探索した。オッケーオッケー。ジェイダ、アーカー社の防衛お見事だ。おかげで調査もはかどってるが、遺跡の場所はまだ特定できてない。悪いな、ルナが4年間で読んできた古代書が多すぎて1日じゃ無理だった。仕事仲間総出で探してるから、あと1日待ってくれ。話は少し変わるが、魔王軍とエルドリア軍が明日全面戦争を始めるらしい。エルドリアの王ぐらいは冥王軍の復活を知ってるはずなんだが、まあエルドリアの王が裏で何を企んでるのにしろ魔王は終わりだな。じゃあもう俺は関係ないところでやってんだ、ハードモードの場合は完全にね。レベル99への修行、俺の考えた修行を乗り切れば必ずレベル99になれるだろう。なんそれ、ちょっとこういう弱いやつら連れてってみる。アーセナリー、ゴリラかお前。じゃあこれでなんかちょっとそれなりのやつら3人連れて。で魔王バビロンの鎮圧、あ、和解させろということね。和解させるには
これでいくか。でブレイブを止めろと4人がかりでいくか。最後、ま、あ魔王ロードもね、彼女が心を開きそうな魔族はいないか。あ勇者だからか。あ黄金の勇者が依頼主で助けようとしてるのに、私が勇者だからか話すら聞いてもらえない。彼女のあでルードウィンダムね、黄金の勇者だから心を開いてもらうために、じゃあエウリュアレと、まあ、あとは犬だな。やっぱ犬が心を開かせると言いますが、これでどう。これでじゃあ全員味方になって何かするってことか。本当になんかいいね、ファイアーエンブレムのあのどっちも救うルートみたいで。俺の考えた修行をこなしたよ。こいつらどうなる ?99 になる ?99 になる。なった。あいいねこれ、すごいいいね。ちょっとタイミングもうちょっと早かったら助かるんだけど。バビロンの鎮圧、魔王の戦いを止めた、魔族の戦いを止めた、ブレイブもブレイブに勝利した。でロード心開いた。よし来た。あギルドに勧誘した。ギルドに来てくれんのこれ。ギルドに来てくれんの。ギルド来た。あ来た。かつて見逃してくれた勇者を愛し勝手に妻と名乗っている。おーまあでもめちゃくちゃ助かるな。あ極めたらなんか変わるのこれ。傭兵のようなゴリラ変わってなくない。あ毒に強いとか書いてあったな今、シャドウのところに。毒に強い、そんな特性があるの。あ命の恩人である黒騎士を追っかけてる、本人の前では全くデレを隠せない。あこういう性質があるんだ。だから黒騎士の心を開くやつ探せっていうやつはこのコントラディ連れてけばいいんだね。で月&よ2人は2匹はいつも一緒、最高のタッグいいな。ネス、いずれ彼女を部隊長へ導くだろう。99になるとちょっとセリフ変わってるんだ、若き教師と。エウリュアレは呪われた能力を認めてくれた親友のため、ソラ、勇者はこれからも世界を守り続ける。で黄昏の勇者職業も変わってるねこれ。大地をかける者、黄金の大商人、ありがたいなお前ら本当に。じゃあこれでいきますか。人類の脅威である魔王を仲間にするとはさすが俺の認めた変人だ。こっちは遺跡を特定したがやばいぞ。場所は深淵付近の神の迷路内部にある神の遺跡だ。たどり着くだけでもかなり難しいが、何よりここは冥王軍の基地にかなり近い。奴らの探知能力なら新薬が見つかるのも時間の問題だ。何としても冥王軍より先に新薬を手に入れてくれ。頑張ろう。さあ9時、今日が最終日かな。時間ないね、時間なくなってる。神の迷路、ミスター J、 冥王軍が神の遺跡に侵攻開始した。防衛のために一刻も早く神の迷路を攻略してくれ。攻略しろと言われても、戦闘と探索ね、必要なのは。じゃあネスと、あネス一人で行ける。伝説のアマゾネスだなお前。ネス一人で行けちゃったよ、頼れる。で、今度は戦闘と知力ね。エウリュアレシンの遺跡に、特殊クエストエウリュアレシンの、違うか、エウリュアレが出してるだけか。神の遺跡に入るには古代の暗号を解かないといけないらしい。頭いいやつ頼むぜ。頭いいやつ、知力があってできれば戦えるやつがいいんだけど、じゃあフォレストフェアリーと、あとはあんまり頭良くないけどパワーがあるゴリラ。ゴリラ連れてくか。あでも愛戦士でいいね、これでいいね。ゴリラはそれなりに普通に使えそう、今後残しておくと。あ来た、ゴリラの仕事だ。いや、あルナの依頼だ。冥界の門番が神の遺跡を襲撃している。だが本当の戦いはこの先だ。ルナちゃん、じゃあゴリラ頼むぜ。このためにいるみたいな感じだな。ゴリラ行ってこい、ゴリラ。で、まあ名機リリース、新薬は遺跡の真相にある。私が名機を足止めしておくから何としても守り抜け。あルナちゃん、じゃあ何もしなくていい、これはルナちゃん頼むよ。英雄の娘ルナちゃん、ルナちゃんに会えたんだなっていうか。で最後、神の遺跡コアの防衛、真相にあるコアを冥王軍に破壊されれば遺跡は吹き飛ぶ。防衛だけならオール A プラスだが、新薬を守りきるにはオール S プラスの戦力が必要だ。なるほど、これをやれと。まあそうだね、オール A プラスなら別にこれでいいだけだもんな、よく考えたら。魔法のベルもあるならまあなんとかなりそうな感じするね。シャドウすげえ頼れる。でソラウィンダム、足りないだと。オール S プラスっていくつよ、こ
これでいったら、あ、アイスプラス行くのね。もうこれで行くしかねえか。全然足りないな。でこれで足りないんだよ、探索、探索値これで足りないのか。まあそっか、足りないか。誰かもう一人空クラスのやつがいればな。まあもうこれで一回行くか。さあいかがでしょう、神の迷路をこう突破した。新薬は守りきれないんだろうな。暗号を解いた。門番はゴリラが一人で倒した。パワー系だね。リリースはルナが撤退させて、コアの防衛は、あ、そうだよね、防衛には成功したが新薬は壊されてしまったと。情報屋の J だ。新薬は手に入らなかったようだな。攻めはしないぜ。あんたはよく頑張った。世界の終焉にあんたと共に戦えてよかったぜ。それだけか。ん、まだあんの。決戦の準備、たとえ勝つ見込みがなくとも余は諦めぬ。明日冥府エレボスに攻撃を仕掛けるのじゃ。攻撃を仕掛けるのじゃ。そうなんだ、 まだ終わらないんだ。これはもうコントラで一人で行ってください。黒騎士とか仲間にできてればもうちょっと違ったかな。勇者の説得、勇者の説得、あ、勇者を説得できるとしたらやっぱり空でしょ。息子行ってこい。合ってる、合ってるかな。魔王かな、むしろ、むしろ魔王の方が良かった。で毒のサンプル、毒は毒得意なやつがいて、シャドウが毒得意なんだよな。何そのちゃんと読んどかないと分かんないやつで、医者の覚悟、探索力 B 以上なら仲間になるぞと。今更入ってもらってもだが、まあいいや。で探索 S 以上、これは探索得意2人いけばいけるでしょう。うん、1人だけ欲しい、戦闘が必要、 A プラスの友達。どういうこと、一人だけ欲しい。じゃあエウレアレ一人で行く。 A プラスの友達、親友だね。最後が、まあ、これは別にやんなくてもいいんだけど、まあちょっとこれは経験値稼ぎを込めて。まあでもまあなんかいないな、みんなレベル99ばっかだ。まだあんの。え、今夜お前を待っている。誰にも言われず一人で来い。ルナから私が呼ばれたのか。じゃあ行こう。新薬取れなかったからな。でもそれを未だに引きずってる。あ、スキップって出てきたってことはもう終わりか。え、なんかダメそうすごいダメそう。どうしたの、薬になっちゃった、ルナちゃん。ネクラ、お前がこの手紙を読んでる時、私はもうこの世にいないだろう。お姉ちゃんの呪いを解く新薬はもうすべて壊されてしまった。だが新薬を作ることができるんだ。神と同等の魔力を持つ生贄を捧げれば。運命だったんだ、英雄の娘なのに魔力しか取り柄のない私がお姉ちゃんのために死ねる。あ、本当にこんなに名誉なことはない。薬になっちゃった。ネクラ、頼みがある。新薬をお姉ちゃんに飲ませてくれ。そしてこのことは誰にも言わないでくれ。お姉ちゃんが新薬の真相を知れば死ぬまで自分を責め続けるだろう。お姉ちゃんにはずっと太陽のような笑顔のままでいてほしいんだ。ネクラ、お前といるとき私は幸せだった。今までありがとう。さようなら。うわー、そうか。かつて、ルナであったものが。まあ、勝ったけど、なんか全然気分が良くないな。勇者の説得どう？勇者の説得。あ、勇者の説得には成功してる。でもどうせで、あ、さらに毒霧となる木を採取した。これはな、報酬が増えるだけか。これは仲間が増えて、で深淵の探索も成功。これはなんか正しい人を連れていかなかったかな。一人だけ欲しい、戦闘が必要、 A プラスの友達。 OK、 ロボットを見つけた。これも報酬が増えるだけ。今更お金増えても何の意味もないんだけど、正直。ルナの家ね、ルナの家はこれか。ルナが死んだ。それゆえに嘘をつき新薬を飲ませた。彼女は真実を知れば新薬を拒絶してしまうだろう。私はこれから永遠に嘘をつき続けなければならない。ルナどこ行ったんだろうねって。
ソレイユの呪いを解いたんだろ。ルナが新薬を手に入れてるなら教えてくれよ。あらゆく、あらゆ、危うく地下に閉じこもって一生を終えるところだったぜ。さあここからは人類の反撃だな。俺はもう十分働いたし、戦場では役に立たないんで逃げる。あんた頑張れよ変人。お金はあるけど、まあそっか、ベルを買い戻すために使うのか本当は。エレボスの進行と、これはもうソラが一番適任ですね。でケルベロス、ケルベロスはゴリラと誰か一人ぐらい足すか。あ、ロボット強っ。 AIDO7。 じゃあこれにちょっと戦闘要員2人で、で探索と知力が必要なのね。探索と知力、両特化メンバーを1人ずつと、じゃあこれでいいか。フェアリーと犬で十分か。でタルタロス、戦闘、探索、知力、とりあえず知力が結構必要。知力で、あと戦闘探索安定してできそうなのがアマゾネスか。じゃあこれでいこうか。レスキュアーにも仕事があったよ。あと3ステージで名機リリスと、ここで対戦ですが、戦闘がエウリュアレと、エウリュアレとルートビンダムで、これでちょうどぐらいじゃないかな。綺麗に倒せるでしょう。で、あ、ハデス、ハデスまだいるの。ダークネスオーバーロードと、そろそろベルを使いたくなってくるな。よし、この3人で行こう。アマゾネス対アマゾネスプラス魔王で、うん、戦闘 SS？私が、ああ、ソレイユがね、私が冥界の扉を封印する。もう二度と開かないように。あ、これはソレイユがやってくれるんだ。ソレイユ強っ。ソレイユマジで強いな。いけー、ソレイユ助かる。オッケー、まだもうちょっといけたよ、ベルがあるから。でも薬ちょっと取れなかったのはすごい悔しいな。エレボス、ソラビンダム、オッケー。ソレイユが冥界の扉を封印してくれたよ。これでまあ一つのエンディングでしょう。冥王軍との戦いの後、生き残った英雄たちはそれぞれの道を歩み始めた。神竜ソレイユは受けた傷が深く、再び眠りにつくことになった。せっかく薬作ったのに。眠りにつく前に彼女は私に聞いた。ルナはどこにいるの？ルナに会いたい。ルナはあなたのために今も薬を探していて、ここにはいません。そう、私お姉ちゃん失格ね。妹にこんな心配かけて。次に起きた時はいっぱい謝らなくちゃ。そう言って太陽のような彼女は眠りについた。ああ、月のような彼女も空から見てる。痛い。ルナを救えなかったことが、自らの命を捧げた本当の英雄を誰も知らないことが、心臓が引きちぎられるぐらい痛い。この世界から夜を照らす月は失われてしまった。だからこれからは私の番、私の番。太陽が眠ってる間、今度は私が夜を照らすよ。あなたの一番星として。バッドエンドって言うな。バッドエンドって言うなよ。ビターぐらいじゃん。頑張ったよ、バッドエンドね。だからハードモード突入、魔王ロードギルドに加入、新薬の入手に成功する。オールエスプラスはいずれかが必要。そうだよね、賢者と占い師勧誘。オールエスプラスは下記のいずれかが必要。オールBプラスを2人以上勧誘。賢者と占い師勧誘。ツンデレと黒騎士勧誘。まあそうだね、ツンデレ経由で黒騎士勧誘が必要だよね、多分。深淵に響くものを特殊クリア。深淵に響くものを特殊クリア、何そんなの。よし、じゃあちょっとこれやってみるか。あ、豪運設定、これが、これを設定しちゃったし。押しちゃったよ。押したら消せねえし。エンディングが見れるがギャラリー保存不可なのか。まあでもエンディングが見れるんだね。じゃあいいや、もうこれで。とりあえず黒騎士関連とか賢者占い師とか重要そうなやつがオール B プラス加入クエストっていうのもあるの。まあそれが起こりやすくなるんだね。まあありがたい、ありがとうと言っておこう。
最後の一言だけちょっとすげえ気になったけど、エンディングリスト乗らないんだっていう。完全ノルマ間に合わない。あ、ノルマが終わるまでは時間切れてもやれるっていうことか。ラストダンジョン村防衛ね。うち今もうちょっと今いないんだけど、ちょっと拒否します。よし、新薬守れるかな。これでオーバーロードと、あのお嬢様が強くなったんだよ。お嬢様とちょっとウィンダムがもうちょっと強ければよかったんだけど、これどうだろうな。シャドウ、あ、無理か。じゃあ届かないな。やり直しか。よし、めっちゃ頑張った。ソラウィンダム、そしてグレイス・エフウルフ、シルヴァン・ガーディアン、エルフの戦士、そして黒騎士。ああ、そうだ、魔王を入れてなかった。なんで届かねえんだろうと思った。ダークネス・オーバーロードとソラ・ウィンダムと黒騎士と OK、 ようやく。じゃあこれでいこう。長かった。めっちゃリセットしながら黒騎士が仲間になってくれっていうのと、お嬢様仲間になってくれっていうので、なんとか届いた。さあ、コアの防衛大成功。新薬を入手しに成功した。やったぜ。これでいいのかな。とりあえずはなんか変わるか。この時点だと特に変わらない。あ、新薬の入手本当によくやった。今回ばかりはダメだと思ったぜ。さすが変人だ。さあ、ここから人類の反撃だな。俺は十分働いたし、戦場では役に立たないのに、戦場では役に立たないで逃げる。あんたは変人だし大丈夫だと思うが、一応応援しといてやるよ。頑張れ受付嬢。あ、タイトル回収された。こんなところで。あとはもう、あ、玄関に行く。え、何、玄関に行く、玄関に行く。扉がガチャギヒヒと。あ、来た。どうしたの。大丈夫だよって、薬守りきったよって、ずっと会いたかった。ごめん、何も連絡しなくって。ありがとうネクラ、お姉ちゃんを守ってくれて。いいんだよ、だって私はあなたの一番星なんだから。ん、ここでエンディングになりそうな勢いだけど、まだまだよ、こっからが本番みたいな。ルナちゃんも仲間になってくれんのかな。じゃあ、深淵に響くもの、この音が響いてる、調査に行ってくれ。一人だけ欲しい、戦闘が必要。 A プラスの友達。友達だったらエウリュアレだよな。エウリュアレでいいよな。ルナちゃんっていう可能性もあるかなって一瞬思ったけど。じゃあ調査に行ってくれ、一人だけ欲しい。深淵に響くものを特殊クリアしなきゃいけないんだよな。でも多分特殊クリアがルナちゃんじゃない、エウリュアレ一人だよねこれ。で、深淵に響くもの、これで、そうだね、ロボットか。ロボットも重要なの。じゃあロボットのちょっと情報を見とこう。ロボット、人間を友として認識してる優しいロボット。古代の異物が突然変異したものであり、生産は到底不可能と。なるほどね。お姉ちゃんは弟にとって誇れる姉であるために、彼女は世界を守り続ける。ちなみに黒騎士は絶望から生まれた漆黒の騎士コントラディを信頼している。仲良しだな、あのツンデレの。この子村人だったんだね。命の恩人である黒騎士をかけてる。本人の前では全くデレを隠さないと。なるほど。お嬢、強くなったお嬢様は、好奇心旺盛な王女様は今日も城を脱走する。王女様だったんだ、お嬢様じゃなくて。明日冥王軍との最後の戦いが始まる。おそらくこれまでで一番厳しい戦いになるだろう。でも怖くない、私にはみんながいる。頑張れ私、頑張れ受付嬢、頑張って世界を救うんだ。よし、行こうか。で、冥王へ、冥府エレボスへの進行は空に任せよう。一人で行けるね。で、ケルベロス戦、ここ二人で行こう。次が、扉の探索、アマゾネスと妖精で行ってらっしゃい。で、タルタロス、これはこんなところかな。なんか微妙な3人。まあロングレンジは強いんだけど。で、リリース戦には、まあこんな感じでいいか。
余裕あるしな、ベルもあるし、でハデス戦、よしいいね、黒騎士とツンデレ傭兵のコンビと黄金の勇者と天魔王でハデスを倒してきてください。あとロボットの使い道だな。私が冥界の扉を封印する、もう二度と扉が閉まらないように、開かないようにと、でソレイユはそのまんまで OK。 SS だからもう誰連れてっても届かないんだな。ロボット使うタイミングだな。扉の破壊、冥界の扉は力を持たざる者しか破壊できない、だからネクラお前の力を貸せ。ここ二人になるんだ。あのロボット取った意味なんかあるのか。冥界の扉の破壊、これなかったね前回確か。最後に力を持たざる者っていうのが私の特徴になってるのか。ロビンダム、ベルセルク、よしよくやった、タルタロスクリア、リリス倒して、ハデスも倒す、強いな。フレ封印もソレイユがやって、最後扉の破壊、決着がついたんだ。もう完全にギルドというか勇者っていう感じだけど、ちっちゃいね。何も変わってないな。ここはルナは変わらず可愛いよ。お前は変わりすぎだ、その身長をよこせ。ルナは小さくて可愛いのにクールなのがいいの、成長しちゃダメ。なんだその意味不明な理論は。まあ可愛いならいいか。ほのぼの仲良しエンドって感じやな。最近平和だね。平和だな。ギルドでも猫探しとかお使いのクエストばっかり、戦闘系のクエストなんてずっと見てないよ。お姉ちゃんも戦争をいくつか終わらせたら急にみんな戦争しなくなったって言ってたな。話の規模がでかすぎる。最近はだから最近はモンスターを片っ端から討伐してるって言ってた。でそれじゃん、私のギルドに戦闘クエスト来なくなってる理由。確かにそうだな、さすがお姉ちゃん。ああこのままじゃ暇すぎて週一出勤になっちゃうよ。なら私がリクエストを出そう。エウリュアレ家の訪問だ。私たち二人とも毎度助けられてるからな、二人でお礼言わないと。いいねそのクエスト、ギルドマスターネクラが消去化しよう。よしそうと決まれば出発だ。ああ、でエウリュアレちゃんの家ってどこなの。深淵の森の中、超危険じゃん、普通にランク S ぐらいあるじゃん。大丈夫、この前お姉ちゃんがモンスター絶滅させてたから。もう深淵、もう深淵すら戦闘いらないのね。やっぱり週一になるのかな。大丈夫だ、もしそうなったらメイドとして雇ってやる、ずっとそばにいろよ。本当に約束だからね。エンディングだな、猫みたいだな、本当に塩かけてる、満天の笑顔、星空。そっか、だからこっちのルートだとかなりルナチャンス寄りで、エウリュアレがなんか蚊帳の外感はあったね。普通のエンディングだとエウリュアレルートで、こっちルートだとルナちゃんルートっていう感じか。じゃああとは普通にちょっと失敗するか。ああ、最初見てたね、魔王勇者の娘ルナ行方不明って。なるほどね、そういうことだったか。お、来た来た、支払い日。じゃあ支払いを拒否しようか。50万のやつを拒否します。これ赤髪じゃなかったっけ、白髪で来てたっけ。さあどうだ、来た、最後のエンディング。なぜか最初から解放はされてたけど。反逆罪に問われ罰金である50万ゴールドを貯められなかった私は夜逃げした。夜逃げできたんだ。おうおう、それなりに生きてる。サバイバーネクラ、逃亡者エンドですね。そして伝説にはなってるんだ。すごい、なるほどね、ま、そうか、魔力が存在しない非常に珍しい人間っていう設定はこっちでも生きてきてるんだ。はい、ということで、頑張れ受付嬢でございました。ご視聴ありがとうございました。